日本語で話そうとするときに、頭の中で一回自分の国の言葉に翻訳してから話してませんか？そのせいで会話が遅くなったりとか、相手が待っててなんか気まずい、心当たりある人結構多いと思います。今日はですね、これがなんで起こるのかっていうのと、どうすれば少しずつ減っていくのかっていうことについて話していきます。で、まず、これ翻訳してしまうのはみんなのせいじゃないっていう話から入りたいんですけど、これはなんでかっていうと、脳の仕組みの問題だからです。言語習得の研究に言語転移っていう考え方があるんですけど、これは簡単に言うと、母国語が新しい言語の邪魔をしてしまうことです。脳っていうのはいつも楽な方を選ぼうとします。ずっと使ってきた自分の言語とまだ慣れてない言語、みんなで言ったら、日本語ですね。楽なのはどっちかっていうと、もちろん自分の国の言語ですよね。だから気づかないうちに脳が勝手に母国語のルートを通ってしまいます。だから脳がサボってるっていうよりは、脳が賢く一番楽な道を選んでるんですね。さらに多くの学習者の人は母国語と日本語をセットで覚えてます。そうすると日本語、母国語、意味っていう遠回りの道ができてしまいます。例えば本っていう言葉を聞いた時に、英語だったら一回ブックを通ってから意味がわかるあの感じですね。本来は日本語から意味に直接つながればいいのに、毎回自分の国の言語を通らないといけなくなってます。これ研究によると、この遠回りの道は上手になるにつれて自然と日本語、意味に変わっていくことが分かってます。だからこれ翻訳してしまうっていうのは多くの学習者が持ってる自然なものなんですね。でもいつまでも頼りにしてると、会話のスピードも自然さもなかなか伸びていきません。で、僕も特に英語を勉強し始めた頃、これに本当に苦労して、相手が話してる間も頭の中でずっと翻訳してたんですよ。で、本当に会話に全然追いつけなかったんですね。そんなことが毎日続いてて、本当にしんどかった思い出があるんですけど、今もあの頃に比べたら翻訳しちゃうことっていうのは減ってきたけど、まだ英語で翻訳してしまうことっていうのはあります。で、翻訳しながら話すと何が一番まずいのかっていうと、脳がいっぱいいっぱいになることなんですね。人間の脳っていうのは一度にできることに限りがあります。だから翻訳に脳を使っちゃうと、相手の話を聞きながら返事を考える余裕っていうのがなくなっていくんですね。だからどれだけ単語を覚えてたとしても、これだけはもう本当にどうにもならないんですね。で、言語が使えるようになるまでには、一般的に3つの段階があると言われてます。で、1個目は知ってる状態。例えば、本っていう単語を聞いて、あ、ブックかってわかる状態です。2個目が、まだ時間はかかるけど、考えれば使える状態ですね。で、3つ目が、考えなくても自然に出てくる状態です。翻訳しながら話してるっていうのは、このだいたい2つ目の段階にいるっていうことですね。で、これ自転車を思い出してほしいんですけど、最初は右足を踏んで左足を踏んでバランスをとってで頭で考えながら乗ってましたよね。でも皆さん今は多分何にも考えなくても体が勝手に動くと思います。で、これ日本語を話す時もこれと一緒です。それからもう一個大事なことがあって、母国語で考えてから日本語に変換すると、なんか文法は合ってても、なんか変な日本語になりやすいんですよ。だから機械の翻訳、Google 翻訳とかを使った時のことをちょっと想像してくれると分かりやすいと思うんですけど、意味は通じるけど、なんか変だなっていうあの感じ。つまり翻訳をやめるっていうのは早く話すためだけじゃなくて、
自然に話すためでもあるんですね。多くの学習者は脳を翻訳機として使おうとしてます。で、母国語の内容を日本語に変えて、そこから話そうとしてるわけですね。これは脳にとってすごく疲れる使い方で、そもそも脳が得意なことじゃないです。で、脳が得意なことっていうのは、過去に見たり聞いたりしたものを組み合わせて引き出すこと、頭から引き出すことです。だから頭の中に自分専用の言葉の倉庫みたいなのを作るイメージですね。ネイティブが自然に話せるのは、この倉庫に言葉がたくさんあって、で考える前にそこから引き出して、それを組み合わせてるからです。で例えば、眠いなーって思った瞬間に、母国語を通らずに直接眠いっていう言葉が出てきたら翻訳は消えますよね。この感情と日本語が直接つながってる状態、これがスムーズに話せる感覚の正体です。だから目指すところは翻訳をやめようとすることじゃなくて、日本語の言葉の倉庫っていうのを頭の中に作っていくことです。だからそうやっていくと翻訳は自然と少なくなっていきます。で、具体的にじゃあ何をしたらいいのっていう話なんですけど、皆さんもうすでに日本語の動画を見てこうやって勉強してるぐらいなんで、インプットの大事さっていうのはもうすでに知ってると思います。なので今日はアウトプットの練習方法を2つ紹介したいと思います。で、これは僕も実際に英語でやってることなんですけど、で、1個目が独り言を言うことです。今してることとか、今感じてること、目に入ったものっていうのを日本語で声に出して話してみることですね。例えば、お腹すいたとか、今歯磨きしてるとか、あのラーメン屋さんずっと気になってんだよな、こんなレベルでいいので、最初から複雑なことを日本語で言おうとしなくていいです。今自分が持ってる言葉で言える範囲から始めることが大事です。これ実際に声に出すことで頭で考えるだけよりも言葉が体に入りやすくなります。文法は完璧じゃなくてもいいし、誰も聞いてないので独り言なんで、だから間違えても全然大丈夫です。で、これ僕はなんですけど、わからない言葉とか説明できないことってありますよね。そしたらその時にすぐチャット GPT にこれは英語でなんて言うのって聞いてメモするようにしてます。それで、その時間がある時にそのメモを復習して、この繰り返しでちょっとずつ言葉が増えていくので、これはおすすめですね。みんなだったら起きてから寝るまでの間に日本語を動かし続ける。これを続けることで頭の中の日本語の言葉っていうのが少しずつ増えていきます。で、もう一個が感情を乗せてシャドーイングすることですね。日本語の動画とかドラマを見ながらその人の感情までそのままコピーしてみてください。怒ってるとか驚いてるとか嬉しそうだなっていうそうやって、強い感情っていうのと一緒に覚えた言葉っていうのは翻訳しなくても自然に出てきやすくなります。ただ音を真似るだけじゃなくてこの感情ごと体に入れるイメージです。これもおすすめなんでぜひやってみてください。最後に大事な話をしたいんですけど、これをやれば翻訳がすぐやめれるっていう魔法みたいな方法は存在しないです。反射的に日本語で考えられるようになるっていうのは何千時間ものインプットとか、数年単位で勉強を継続することが必要なんですね。でよく英語とかでもあるんですけど3ヶ月で英語がペラペラになりますとか3ヶ月で日本語がペラペラになりますみたいな動画っていうのを YouTube でよく見るんですけど、そんなわけないですよね。でも毎日少しずつ翻訳の割合とかっていうのを減らしていくことはできます。で、それを積み上げた先に反射的に日本語で考えられるようになるっていうことなんですね。
で、もう一個大事なことが、日本語が話せるようになるとか、その上達のスピードっていうのは人によって違うので、他の人と比べないでいいです。自分よりも早い人もいれば、もっとかかる人もいます。もうこれは普通のことで、あの人はもう話せるのにって焦る必要はないです。自分のペースでちゃんと続けることっていうのが唯一の確実な道なんですよ。で、僕も最近は英語で本とか漫画とかを読んでる時に、スッとそのまま英語で頭の中に入ってくるっていう瞬間が増えてきたんですね。前はもう本当に文章を読むたんびに日本語に訳して、そっから理解するっていうすごい時間がかかってたんですけど、YouTube とか Netflix で英語のやつを見てても、日本語に訳さずに内容が頭の中に入ってくる、英語のまま入ってくるっていう感覚が増えてきてます。最初はね、本読むのもドラマ見るのもマジでしんどかったし、今もまあ別に完璧ではないんですけど、でも続けていくうちにこの英語への抵抗感っていうのがなくなっていってるんですよ。だからまあわからない単語があったとしても、なんとなく文章から推測して意味がわかるっていうことも増えてきました。これが翻訳が自然と減っていくっていう感覚の正体だと思ってます。まあ頑張って翻訳をやめるんじゃなくて、気づいたら翻訳しなくなってたっていう状態になっていくんですよ。言語学習の研究者として有名なスティーブン・クラッシェンさんも、自分のレベルより少し上のインプットを大量に続けることっていうのが言語習得の一番の近道だっていうことを言ってます。もちろんこれは、ね、いろんな意見もあると思うんですけど、僕の経験で言ったらこれは正しいなって感じてます。翻訳に頼る割合が減っていくっていうのもこういうのの積み上げだと思ってて、難しい話になると、翻訳しちゃうっていうのは、初級者とか中級レベルの人だと、本当に普通のことです。で、そこで自分を責めなくてもいいです。で、続けていくと、ある日、日本語で考えることっていうのが努力じゃなくなる瞬間が来ます。翻訳は悪いものじゃなくて、続けていくうちに自然と必要なくなっていくので、焦らなくていいっていうのと、気づいたら翻訳しない自分になってます。そうなった時に、言語が本当の意味で使える状態っていうのになってると思います。じゃあ今日も聞いてくれてありがとうございました。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。じゃあまた次のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。